どうもこんにちは、みやです。今日もバーサスともくんの解説をやっていこうと思います。じゃあ見ていきましょう。スワップルールですね、今回は。どっちからスタートするか、まずこのゲーム、まあね、重要なところの一つでね、やっぱりその、ぷよぷよとテトリス、どっちが、得意かっていうのはあるんで。まあ俺といえば、まあどっちももちろんできるんだけど、まあテトリスの方が得意なんでね。どちらかといえばテトリススタートの方がいいのかな、まあどちらもいいんだけどね。やっぱり、どっちからスタートしてほしいかっていうのはあるとは思います。さあ、こちら先ほど GTR、それに対して相手が、後折りの GTR。さあ、一回単発打って、これで、ハッカー点を埋めたいところ、さあ、青から、青でもう一回単発打って、この単発が強いと。で、そっから本戦ハッカーですね。これ、勝ちパターンの一つなんで。なぜかっていうと、まあ相手にもう、諦めましたね、ともくんが。置きミスしてさらに諦めていった。単発で本戦の相手の、発火点を埋めて、確実にこちら一方的に本線を発火すれば、まあ、テトリスね、その治療になるんでね。そこに、まあ、俺の得意のテトリスの追い打ちを加えれば治療になるんでね。まあ、本線が発火できなければ、さすがに、耐えることは不可能なので、勝ちパターンの一つの戦術でありますね。単発からの本線は本当にこのゲーム強い。さあ、これはちょっと、DTTK っぽい形にしたけど、キンクリンしたか。DT キンクリンみたいな形にしたが、ちょっと地形が乱れているんで、一旦、妥協していった。さあ、積んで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 、積んで、テトリス。相手が、即打ちしてきたのに対し、こちらは、コンボ。コンボですね。なんで、まあ、5部かな。いや、BTB ついてないか。バックトゥーバックがついていなかった分、ちょっと、不利かな。量的には不利。だけど、まあ、テトリスの地形はそこまで悪くないんで、まあ、ビフリぐらいですかね。さあ、こちら青ハッカー、相手も青ハッカーで青でハッカーしてきた。さあ、どうだ、これは。一応、紫からハッカーできるけど、どうだろう。すごい、かなりテトリスで軽減させることができれば、帰るかもしれないですね。相手、大一体制、どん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  T スピンダブルで、火力作ってるけど、こちら延命体制、エルミの、Z ミの、アイミのまでかな。一旦受けて、J ミノか、エルミノか。受けて、エルミノでコンボ。で、これで回して、ん?ミスったか、俺。ちょっと今、8-1で発火できたんだけど、ミスってしまった、回し。4ダブになってしまったが、一応帰る。さあ、コンボはやっぱでかいっすね。あんだに帰るんだ、4ダブで。コンボだから非常にでかい。さあ、返していけた。さあ、そこに3連の追い打ちで、相手がコンボかな。コンボはしかしつけられない。一旦単発で受けて、ちぎるか。ちぎらず。しかし、テトリスで受けられるんで、これ、こちら、テトリスがちげつらいんで。一応、まあ、プヨの、発火できてるんで、ギリギリ耐えられるか。なんとか耐え切れた。危ね。かなり危なかったですね、今。まあ、コンボつけてなかったら完全に致命傷になっていた。しかし、まあ、スワップルールのこの特有、下穴の直列がね、めちゃくちゃ来やすいっていうのがあるんで、そこを活かして、なんとかテトリスでしっかりコンボ。さあ、お互いあんまり連鎖の形ないが、発火してきた。2ダブか。絶妙にない。2ダブで止まっているのを見て、コンボ付きの2連。ちょっとこれ、泥試合だな。さあ、コンボ付きの2連を一旦受けてから、紫から3連鎖。結構こちらも形乱れてるんでね。相手が3ダブ。3ダブに対し、こちらはコンボで妥協した。あ、受け切れるんで。3ダブなら受け切れると見て、コンボだけで妥協を。まあ、そうすると、次の、笛に回った時に、プヨルを有利が取れるので、それを意識した感じで、T スピンダブルから3位テトリス。間に合わなかった。惜しいな。今のギリギリ、アイミノが間に合えば、まだ耐えれそうではあったけど。まあ、ちょっと8-1か何かで回しミスしてしまって、1年減らしてしまったけど、結果的には、なんとか、コンボ付きの4ダブでかなりの量を返したので、ここで、戻したって感じですかね。ちょっと不利だったんだけど。さあ、前傾し、これは俺見えなかった。いけるか?ギリギリ引けた。ギリギリ引けたんだけど、これ4連なんで、ちょっと不利ですね。いや、しかし、前傾し取れる、こちらも。前傾しが取れる。これだとわかんないと。前傾しを取るが、でもこれ、どの道プヨル不利だからな。相手撃ってくるか?撃ってこない。こちらも撃てなかった。こうなると一方的に不利。なぜかっていうと、もう本当に耐えられるだけでね、相手の紫ハッカーからの連鎖があるので、これはどうだったかな?コンボつけて、テトリスで確実に刺しに行く方式の方が良かったかもしれないですね。さあ、こういう風に耐えられると、次のプヨで圧倒的不利。さあ、T スピンダブル置かれて、受けてからテトリスかな。テトリス、相手 T スピンダブル。で、即打ちで、2連か。2連にしてきた。2連ならば、コンボ付きの Z
全消しで返せる。削ってきましたね。さあ、8-1引いて、これは繋がってますね。6ダブ。6ダブ、こちら5連なんで辛い。これは圧倒的不利。一回、ぷよガード受けないと厳しいんで、一回だけ受けて。耐えれるか？ピーミの、アイミの、ゼットミのまで。さすがに無理ですね。相手もコンボつけてるんで、ぷよの連鎖数プラス、テトリスの追い地で、致命傷。まあ、全消し取られた分で不利。このゲームね、全消し強いんで、スワップルール。っていうのもあったし、まあ、やっぱり単純に不要量で不利だったんで、そこが影響していきましたね。さあ次、こちら開幕 TSE。TSE に対して相手がパフェ済みでパフェ取れる。一回消すは振らない仕様なんで、まあ、パフェ済みは結構、パフェが成功しやすいというのもありますね。しかしまあ、パフェのデメリット、直列が行きやすいっていうね、デメリットもあるんで、まあ、そこはするかしないかは、まあ、その人次第ではあるから。あなた次第です。って感じだね。さあ、これ、T スピンダブル。T スピンダブルに対して相手がテトリス仕込みなんで、こちら高めに構える。紫で緑まで入れられた。これはでかい。ここまで組めれば、結構カウンターは完成しているので。相手は打ってこない。緑、黄色ハッカー。黄色ハッカーで一回単発。もう一回単発。さあ、どうするか。妥協ハッカー。妥協していった。さあ、これは、だと5連。6連か、一応、黄色までの6連。それに対して相手は7連で、1連分でかいが、まあ1連差分なら、全然大丈夫なんで、しっかり耐える。ぷよの量的にも、一応即3連差が打てる分、若干こちらが有利ですかね。テトリスの地形も余裕はあるので、若干有利ではあるが、これぐらいの B 有利なら全然ひっくり返る。さあ、積み込んで積み込んで、ピースピンシングルから、中上げ4列体制です。あんまり積めてないけど、まあ、次の連体制があるのは強い。ヨガのその単発でコンボもつけることができれば、コンボ連が発射できるので、それだけでも強いですね。コンボ連があるね、まあでもしっかり本戦を打っていきたいところではあるな。さあ、緑発火。緑発火でこちら緑発火する。相手が、4ダブ、5ダブの6連目はないか。それに対し、こちらは4取り。4取りから、ちょっと連鎖数では負けてはいたが、このコンボ連がどうなるか。イルミノまでか。イルミノまで繋げて、単削ってるところに対して相手が置きミス。それ見てまとめするかな。まとめ位置していって。していったが全然耐えれるな、言うても。おっと、しかし、ジェイミのミスだ。痛い。それは痛い。しかもコンボもつけられなかった。これは圧倒的有利になったな。相手がジェイミの置きミスで、圧倒的に有利になったんで、ワンチャン狙ってきた。2ダブの3連、4連までか。4連まで。ちょっと8-1で発火したかったな。これ、妥協してしまいましたね。今の赤、紫で発火することができれば、勝ち確に持っていけたと思うんだけど、ちょっと妥協してしまう形になってしまったが、まあ依然と有利なんでね。さあ、ともくん耐えれるか。おぉ！エスミノがぶっ飛んでいった、今の。エスミノを回転にしようと思ったんだけど、なんか吹っ飛んでいきましたね。悲しい。一応、S から T ミノで整地して、J ミノから削っていけば、ワンチャン耐えれる可能性はあったけど、まあ悲しみのミノの吹っ飛びって感じでしたかね、今の。結構あるんだよね、ああいうの。設置されたかと思って、次のミノの動かす挙動をしてると、設置されてなくて、ミノが吹っ飛ぶやつね。あれも、まあまあある部類なんで。あと、ホールドミスとかね。意外にテトリス結構、ああいうの多いんでね。しっかりその、確認することが大事なんで、ね。例えば、置いたと思って、次のミノをすぐに置くと、置けてなかったら2回連続で実質置きミスしちゃうんで、まあ結構その上位陣もよくやっちゃうプレイなんだけど、確認せずに置くと、本当にね、一回の置きミスが二回になってしまうんで、まあ、そこで致命傷になりやすいというのはありますんでね、しっかり確認することにしましょうということですね。もう一個見ていきましょう。ぷよスタート。ぷよスタートで、まあ、これは先折じゃないかな、普通に。まあ、自分はその、スワップの場合は、もう確定で先折りしか組まないと決めているので。さあ、先折り GTR に対して、相手も先折り GTR。さて、連サビ入れて、高めにして、緑ハッカー。緑ハッカー、相手も緑ハッカー。こちら黄色ハッカーに切り替えて、どこまで伸ばす？ちょっと、本戦打てなかったですね。しかし相手も単発なんで。一応まあ緑、ネクスト来てなかったかな。さあ、置き味噌、J スピンで解消したが、これは、だいぶ不利ですね。だいぶ不利。
ギリギリ間に合うか。ティースピントリプル間に合った。コンボ好きなんで強いが、相手もしっかり歩みをつけさせて刺してくる。刺してくるじゃない、耐えてくる。ギリギリ、刺さってしまうか。歩みの今、ギリギリ、やっぱり致命判定でかいんじゃない、歩みのは。そこで刺さってしまった。まあ、状況的にはどうだったのかな。5分ぐらいだった可能性もありますね、耐えれたら。お互い本戦発火しなかったんで。まあ、その後の戦況というか、状況次第ではだいぶ変わってくる。さあ、パフェ。パフェだが、やはり、このゲームね、直列多いんでね。直列になって、結構美味しい穴になった。さあ、ティースピンダブルで、しっかり相手に1ラインブロックで穴ブラを送る。さあ、どういこうかなってちょっと迷ってますね、これ。テトリス、操作やってて、テトリス。まあ、本当は言うと、まあ、2ライン消しで1回相手に攻撃送ってから、テトリスを送りたかった。BTB つかなくなるけど、それの方が、まあ、時間的猶予は取れるんで、まあ、そういう細かいことをやりたかったんだけど、ちょっと間に合わないことを察知して、諦めましたね。さあ、単発に単発。連サビ黄色。連サビ黄色でさあ、2ダブ打ってきた。間に合わなかったか。クイック強い。これはやられましたね。完全に今、青間に合うと思って、ズボリに行ったんだけど、やはりクイックさん強い。クイックさんはやっぱり強いですね。さあ、今回もプヨスタート。これもまあ、先寄り安定の、まあ、先寄り GTR ですね。結構、ああいう、まあ、有利が取れてる状態での、やっぱりね、そういう、ああいう奇襲もあるんでね。いくら、一回消してれば、食らない仕様とはいえ、まあ、消せなかったら意味がないんで。ああいう奇襲の2ダブは刺さることは、あるっちゃある。さあ、連サビは青まで入れて、緑ハッカー。さあ、これは1段受けて、いいつもが来てるのを見て、しっかり紫に伸ばしに行った。さあ、これはでかいぞ。相手は、青ハッカーで一応残ってるけど、まあ、連鎖数的にはそんなにいないんで、これは圧倒的有利。中開けで耐えてもいないので、まあ、かなり、超有利ですね、これ。12連鎖。念のため、連地区に構えて、連も行ってるが諦めた。さすがに、ちょっと連鎖数で、ま、帰んない上に、まあ、ダメ押しの、その、こちらね、後打ち連の体制があるんで、コンボ連の体制があるんで、あ、盤石な、感じでしたね。まあ、帰ってくるかどうかっていう瀬戸際の時は、まあ、連は組まずに、テトリス側でずっと追い打ちをして、付け足して、クー側の連鎖数でも帰らないような量を組むっていうのも全然ありなんだけど。まあ、でもちょっと、コンボ付きの連鎖って、量計算しづらいっていうデメリットがあるんで、結構それはね、難しいんですよね。なんで、安定にその、コンボ連で待機しておくっていうのが盤石な体制ではある。本当に、普通の連鎖数なら結構量計算できるんだけど、コンボがつくとね、もうなんか、すごい分からなくなるんだよね。なんで、そうした方が安定ではあるかな。さあ、こちら緑ハッカー。それに対して相手黄色ハッカー。ちょっと、フォア的には相手の方が有利なんで、しっかりテトリスのこの連で、なんとか有利を取っていきたいですね。コンボ連で。さあ、繋がるか?エルミの、ゼットミの、ジェイミの、オウミの、ティームの繋がりそうですね。しっかり連殺的には相手の方があったけども、連で、エスミの、じゃない、オウミの、エルミの、エスミのですね。13連まででしっかりと刺していきました。まあ、そうだよね。ま、テトリスの強い立ち回りっていうのは、もちろんその、コンボを確実につけるってことだけど、まあ今みたいに、切り替わり間際に、できるだけ積み込んどいて、何かテトリスやらティースピンダブル押し込むっていうのは本当に強いパターンだね。で、プヨ側でなんか本戦やら単発やらで、まあ、とりあえずコンボつけてからの、テトリスのね、コンボ付きの連で、まあ、耐えたりだとか、相手に追い打ちしたりだっていうのがもうすごい強いんで、まあ、こういう立ち回りをね、スワップではやるようにしましょうということですね。まあ、意識するのはかなり難しいですけどね、コンボをつける、テトリスやらティースピンダブルやらで、相手に送りつつ、まあ、積み込むっていうのは、それだけのかなりの技術が要求されるけど、それができれば、まあ、一番いいということですね。はい、どうもこんな感じで今日もご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。